小浜湾は、福井県小浜市及び多い町に面する湾で、若狭湾の市湾。東側に突出する内外目半島小浜市、松ヶ崎から西部に突出する大島半島大井町、ノコギリ先にて、若狭湾と区切られる。若狭湾国定公園の一部。両先端部の距離は 2km と狭く自然の、防波堤であり湾内は、陶器でも高潮が押し寄せることはない。 湾ンは、若狭唯一の一級水系である北側及び二級水系である南川、忠田,田川が、小浜市内の三角州を形成し、サブリ川が多い町、若狭本郷駅周辺の三角州を形成している。内外半島並び大島半島の小浜湾岸は、典型的なリアス式海岸であり、入り江の漁村はかつて陸の孤島と呼ばれ、船での往来しかできなかった。湾内には、 津島海流が流れ込み温暖であり、小浜市下藤沖の青島には、国の天然記念物に指定されている青島団地性植物群落や大島半島の琵琶の原生木など、寒冷地には、珍しい九州地方以南の植物が、数多く存在する。また、湾内は砂浜で、魚介類の魚場であり、湾王の小浜市小笠崎周辺では、 カキの養殖、大井町青戸の瀬戸では、真珠の養殖が盛んである。湾岸には、防波堤や岩礁が点在し釣り人が多く訪れる。日本海側の天然の良好として、古くから、朝鮮半島との交易があり、都来した、仏像等が残る。欧永15年1408年6月20日に、室町幕府の将軍。 足利義が持へ、象やインコなど献上品を積んで、南蛮船がオバマに渡来し、文献や仏画に残されている。また像をを繋いだと言われる石が、西津地区に存在する。湾内で獲れた魚介類は、干物や焼物に一旦加工し、サバ街道を通じ、京都に運ばれ、若狭口をはじめ、若狭カレー等の名で、名産品となり、三毛国の一角を担った。また、 北前船の停泊地でもあった。ありがとうございます。